オイルをまた巻いて、また固まったらまた垂らし、別に俺回し物しとくと夜中風が高いぐらいでこうやってねしとくと結構キャンプってなるとやっぱこういろいろ準備していく娘もだからキー飲みます？みんなのちょいあんまり